リンセンさん。叩きたい曲があるらしい。ああ、嬉しいです。ありがとうございます。金星さんから初花本でコラボをさせていただきます。めっちゃ嬉しいです。フェリーに乗ってを一緒にしたいと思います。お願いします。あなたとフェリーに乗って大好きなあの島へフェリーに乗って懐かしいあの島へありがとうございました。あいげんでした。